皆さん、みっちゃん鉄道チャンネルです。今回の撮影記録は、愛の風富山鉄道と、高山本線です。
最後までご視聴いただきありがとうございます。動画が良いと思いましたら、チャンネル登録と高評価をお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。